こんにちは。今日は新年度の用品を買いにショッピングと、それから午後からはちょっと仙台のスニカイの方に遊びに行こうと思ってます。レッツゴー、行きたいよ。ホホホかい。ビームス行きたいね。あるか、あれがパパが靴にはまった理由なんだよ。履きやすいって思って感動して。感動はしねえよ。感動はしねえよ。冷たいね。さあやってまいりました。今からは仙台スニカイの方に参加したいと思います。仙台にある高等大公園、うん、なんか舞台みたいなところ、そう、一角を借りて今日はスニーカーがあるみたいで、まあいろんなね、こうスニーカーを通して仲良くなれる人たちが増えていけばいいなと思いますので、そうだよね、グダグダと楽しく楽しく仲良く懐かしい話をしながら楽しんでいきたいと思います、はい、なんかやってるね。いや、めっちゃ楽しそう。やってるし、今日は何の会？PDF のダンスフェアのイベントが行われてますね。すごい盛り上がってるね。まあそんな横でオタクの会ですね。桜もまだ少し咲いてんね、この辺。あ、ほら、やったー、やっと着いた、やっと着いた、疲れた。こんにちは。席はない。部屋物ばかり、キスが家を置いてる。さあ、ケイスケ君を探せ、ケイスケ君を探せ。あ、もうミッキー。早いよ。もう楽勝、もう楽勝。え、どういう人だっけ。おいで、ミッキー。いるじゃん。どういう人だっけ。お待たせしました、こんにちは。お疲れになりました。疲れた、疲れた。こんちゃんは。こんちゃんは。いやー、スニーカー行ってきましたね。行ってきたね。どうでした今回は。いや、楽しかったですよ。うん、楽しかったね。で、なんか今回公園でやったんですけども、うん、東京の人たちとか、うん、いろんな人も来てくださって、ね、まあご挨拶もできたから、うん、いい会かなとは思いますね。楽しかったです。ただ、うん、もう俺は持っていけなくなったので。見る専門だね。そう、見る専門と雰囲気を伝えるだけの、うん、参加にはなってしまうんですけども、うん、ローテクの会があってもいいかもね。
いいかも。今回はほら SB の回だったじゃない。 SB とジョーダン4の回、うん、まああとはですね、うん、まあスニーカーと言ったら、今年は7月に大阪の方で、うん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 、スニコンが行われるということで、うん、公式に出たもんね。出てましたね、うん、で我々も今回は参戦いたします頑張って車で行けたらいいなって思ってるんですけども、うんうん、ただね車がね借りれるかどうか、大きいやつね、大きいやつを借りれるかどうかにかかってるので、うん、探してくださいよ。探すしかないんですよね初の大阪に行きますので、うん、そうゆったりあっちで楽しんでいきましょうよ、うん、楽しみたいね。はい、というわけで本題はですね、うん、私がディグったスニーカーでございます。スニーカーレビューですね。はい、ネットでディグりたい。おー来た、俺のターンでございますねで、それがこちらなんですよ。はい、あ、これこれを買いました。まあポチクリポチクリと、うん、あれ物語ってるカラーかなみたいな偶然にもちょっとまず偶然だね。うん、偶然だよ。はい、というわけで、うん、今回購入した一節はこちらになります。はい、こちらはですね、うん、アディダスオリジナルスのキャンパスのポーターコラボでございます。キャンパスなんですね。そうなんですよ。ワントーンの黒に差し色のオレンジ。まあ今回こちらのスニーカーは、うん、まああのネットでどうにかゲットしたんですけども、うんうん、まあライバルをね増やしたくもないから、うん、どこで買ったっていうのはもう言わないようにしようかなとは思ってるんですけども、ね、いい、うん、もうお値段言っちゃいますけど、あ、そうだね、先にね、お値段は8500円でゲットできました。安くない？安い。こちらは箱なしのプラスですね、まあ使用感は多少ありながら、うんうんうん、っていうのと、うん、まああとはですね、うん、まあ、シューレースに、うんうん、毛玉、うん、あとインソールの方に、うん、猫の毛とインの毛が一緒に付属でついておりまして、まあ、それだから安いのかなみたいな裾からほろりと行ったのかなっていう感じですねまあまあまあ、それにしては、うん、状態は綺麗だったですよ。外見はね、外見に関しては、うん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 、まあ 1,2 回入ったなっていうレベルではない感じはするんですけども、でも全然まだね、うん、これからいけるんじゃないって感じで、なんと私ですね、うん、ずっとポーターが好きで、うん、まあ財布もポーターを使ってるぐらい好きだったわけですよ、うん、今もポーターだよね。今もポーターでございます ね。もうハイブランドが苦手になっちゃって、何その反動が来たみたいな感じ。もうさ、う一時期さ、もうオールグッチでみたいな感じだったじゃん。エルメスとかビートーンとかもめっちゃ言ってたじゃん。うん、何それがあったから今バックスみたいな感じだねイエローバックスみたいなオレンジバックスになりましょうオレンジバックスだったんで、うん、まあグッチグッチとかねいろいろ着てたんですけど、時計とかもそうで、うん、成功って普通じゃん。うん、普通、ド普通、ド普通、ド普通、だからもう普通が一番ってことだよね。うん、そういうことでございますねまあこういうちっちゃなね、うん、ショルダーバッグとか、うん、こういうのも結構使ってたりしてて、うん、ポーターはうちね結構あるよね。うん、細々としたものが多いかもね。うん、ポーター製品以外にうちは結構愛用しているんですけども、うん、まあもともとこのスニーカーも出ていることは知ってまして。そうなんだ。うん、全然チェックはしてたんですけども、アディダスを当時は興味ない、うんうんうん、っていう人間だったから買ってなかっただけ、はい、今ローテクにブームで、うん、したらド定番でこのね有名だったポーターコラボのアディダスはとりあえずゲットしとこうかなということで今回買わせていただきました、うん、ポーターにはポーターで合わせたいなって思うこともあるし、あ、出た、全身グッチから全身ポーターになる日が来るかもしれないんだね。それはダサいねなかなかなダサさなんじゃないご存知だと思いますけども、ポーターっていうのは吉田カバンっていう会社の、うんうん、あのブランドなんですけども、そうだね、うん、1935年だったはずなんですよ、うんうん、でその後にテロップは出すんですけど、うん、1960何年くらいにポーターが立ち上がって、まあ、そこからポーターの歴史は始まってるんですけど、ポーターで人気なところで言うとタンカーっていう
これですよね、うん、ナイロンみたいなナイロン生地みたいな、うんうんうん、あーなんかもう定番のやつねそうそうそう、うんうんうん、まあこれで言うとこれも中オレンジなんですけど、うん、まあこのオレンジから多分ここに同じ色のオレンジを合わせてるっていう感じなんですけど、うん、でまあタンカーっていうカバンはですね、うん、アメリカの空軍のフライトジャケットであるあの MA1 をモチーフに開発したカバンなんですよ、うん、めっちゃわかるつま先部分とか、うん、終端にかけては同じようなナイロン生地、うん、一直線につながってるんだねそう同じ生地だねで裏面のオレンジはこうやってチラッと見える感じで、うんうんうん、スリーストライプに使われてたり、うん、このこうやってめくると内側もオレンジになってたりするのでそのままポーターを、うん連想できるのかなっていう感じですね、うん、いやでもさ夏に半ズボンとかでも可愛くないこれいやいいよいやっていうかだから本当モノトーンでいけると思う、うん、はいディテールを見ていきましょう、はい、このつま先部分と終端にかけてはナイロン生地、うん、終端のタグがポーターと書かれておりますでなんかここのさサイドにアディダスオリジナルスって書いてあるんですよここに、うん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 、これがまたいいよねカタカナっていうのがだから吉田カバンっていうのがやっぱねジャパンなんでねうんあはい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 なおいいかなって感じがしますねアッパーの両サイドはですねこうヌバックが使われておりまして結構しっとりとした手触りになってますね、うん、ただこれね吸ったりするとやっぱ跡がつくしそうなんだよねまあそれが欠点かなとは思うんですけどもまあそれがまたね良さだったりもするのでこの3ストライプは脂肪感のあるレザーを使われておりまして、うん、まあ綺麗なね鮮やかなオレンジが入っていると、うん、でここにモデル名というか型番、うんうん、これがポーターになっているって感じですねでもう一足はキャンパスになっているというはいではヒールですねまあここはロゴがオレンジ色になってまして、うん、レザーでできておりますで履き口周りライニング部分もレザーでできているので、うんうん、履きやすく脱げやすい感じにはなってるんですがまあ履きやすさはありますねでインソールは青にアディダスのロゴが書かれておりますまあシューレースチップにもポーターって書かれておりますね結構細めのシューレースが使われておりますねうん確かにアウトソールがこんな感じまああとはですね、うん、まあいつもの通り私もコーデを組んでますので、うんうんそれをどうぞご覧くださいどうぞはい、いかがだったでしょうかいいんじゃないですかこの靴めっちゃ生かされてるコーデだと思いますよ私は、うん、見てないんですけどねいつものごとくいつものごとくでございますでも絶対あと編集で見せますので編集終わったら見せてもらいますねあ見てくださいまあでもね、こうローテクにハマっていくのもやっぱ面白いですよ。やっぱさ、服装変わるよね、ちょっとずつね。選ぶ服のチョイスもさ、違うじゃん。そうだね。うん、おしゃれに磨きがかかっていくね、これは。何それ言い方。いや、参ったね、これは。やば。どんどんおしゃれになってっちゃうかもしれないな、俺。マジ？言っちゃう？参ったな。うん、参った、参った。大活躍する一足ですね。うん、いいと思う、これ。絶対かっこいい次はちょっと面白いこと考えてまして、うん、ほらいろんな方ってシューレースに注目を置いたりするわけじゃないですか、うん、はいはいはいなので我々はソックスに注目を置きたいなと、うん、はいはいはいいいですねどんなソックスが合うかってことまあカラーとかかないいねそれ参考になるんじゃないそれこそまあそんな感じの動画になっていくと思いますので、うん、お楽しみにということではいというわけで、はい、本日はですねアディダスもポーターも可愛いよねというお話でございました、はい、本日も誰かの何かの参考になればいいなと思います、はい、最後までお付き合いいただきありがとうございましたチャンネル登録お願いします
ください。